冒険家の皆さん、こんにちは。このビデオは、国際交流基金ニューデリー日本文化センターの、ブラッシュアップコースのビデオです。ここでは、Twitter で学ぶ日本語の第1回の授業について説明します。Zoom は7月7日のインド時間午前10時半から行います。はい、最初に自己紹介ですが、これ宣伝のビデオにも書きましたが、これが私のツイッターの自己紹介のところです。日本語教育コンサルタントというふうに書いていますが、今は日本語を教えるよりも日本語の先生方に、いろいろ相談とかそういうサポートをする仕事の方が多いです。この冒険家メソッドっていう本が、これ2018年に書きましたね。それから、仕事の日本語 IT 業務編っていうのは、それよりさらに10年ぐらい前に、書きました。これインドでも使ってくれている人が多いと聞いています。それからブログはムラログというブログをしていますね。それから日本語教師チャットとか日本語教師ブッククラブ、ここには書いていませんが、日本語教師映画パーティーとか、それから、ズームで花金とか、そういう、日本語の先生のための楽しいイベントもたくさん開いています。はい。そうですね。誕生日とかもここに書いていますね。ツイッターは2007年から使っていますね。ですから、もう14年ぐらい経つわけです。ツイッターでは私をフォローしている人が5496人ぐらいいるということになります。はい。じゃあ、このビデオでは、このなぜツイッターで日本語を学ぶのか、これについてお話ししますが、日本人のユーザー数、それから文字数、それから日本語教師のユーザー数、それからつながりやすさ、それから最後にちょっと専門的なんですが、訳語付きナローリーディングという、こういう勉強の方法があるんですね。これについて、説明したいと思います。まず最初は、この日本人のユーザーの数ですね。はい。日本人、日本で使われているそのソーシャルメディアのユーザー数が主にこんな風になっています。これ、こうやってこうリンクを開くとですね、この元の記事を見ることができますけど、要するに日本では LINE が一番よく使われているんですね。ただ、この LINE は、相手を知っている人なら、その LINE のね、アカウントでつながるととても便利なんですけど、知らない人とつながるのには LINE はあまり役に立ちません。ですから、インドに住んでいて、日本語を話す友達が少ない、あるいは全然いない、そういう人には LINE は全くその日本語の勉強には役に立たないんですね。その一方で Twitter は4500万人のユーザーがいますね。そして、平均年齢が35歳ぐらいですから、インドで日本語を教えている人もそのぐらいの人が多いんじゃないかなと思います。インスタグラムもそんなに悪くないです。ただ、ツイッターよりはちょっと人数が少ないっていうことと、あと、先生をしている人に比べると、ちょっと、年齢が若い人が多いかなという気もしますね。あと、フェイスブックもとても多いんですけど、しかしですね、フェイスブックもこの LINE と同じように、すでに知ってる人とつながるにはいいんですけど、フェイスブックを通して知らない人とつながるのにはあまり便利ではありません。TikTok とか、LinkedIn も使っていますけど、人数があまり多くないわけですね。はい。それで、このコースでは、Twitter を、Twitter を通して日本語を勉強する、そういうことをご紹介します。ですね、2番目の理由としては、文字数が140文字しか使えないということですね。で、これはですね、中級とか日本語のね、日本語の中級とか上級の人にとっては、大事なことだけを短くまとめる練習としてとてもいいです。はい。これ、とっても難しいんですよね。私も英語でツイートを書こうとすると、必要じゃないこと、説明まで書いてしまって、長くなってしまったりしますから、中級や上級の人は、この140文字までに言いたいことがまとめられるような、そういう練習に、とてもいいと思います。それから、もちろん、今回は初級の人はいないと思いますが、長く書かなくてもいい。だって140文字までしか書くことができませんから、長く書かなくていいというのもとても、
ツイッターに向いている理由になります。それから、一つの投稿が140文字までですから、隙間時間に読むことができます。隙間時間というのは、例えばトイレの中で読んだりとかすることもできるわけですね。はい。で、これが、小説とかだと、小説を開いて、キリがいいとこまで読んだりするのが、なかなか難しいですね。はい。Twitter は140文字で一つの投稿が、できていますから、短い時間に読むことができます。それから文脈がないということもありますね。小説とか長い文では、例えば、山田さんとか彼とか彼女とか、そういうふうに言っている人が、これ誰だっけ？というふうに、わからなくなってしまうこととかもとても多いです。しかし、ツイッターではそうした文脈が、コンテクストですね、文脈がほとんどないので、読むのが簡単になります。はい、3番目の理由は、日本語教師のユーザーがとても多いということです。ちょっとですね、ここを開いてみたいと思うんですけど。あ、間違っちゃった、ごめんなさい。今ね、この People になってますね。People でそこで日本語教師というふうに検索すると、もう本当にですね、たくさんたくさん日本語教師の人が出てきます。もうどこまで行っても、終わらないです。で、はっきり言って、この中に日本語教師が何人いるのか全くわかりません。もうそのぐらいたくさんの日本語教師の人がいます。もういつまで経っても終わらないので、これは、ちょっとここまでにしておきますけどね。はい。で、あ、間違っちゃった、ごめんなさい。あれ？で、日本語教師がたくさんいるだけではなくて、お互いにフォローし合っていて、それで、一つの大きなネットワークを作っています。まあ、だから、たくさんのオンラインイベントが開かれたりするんですね。はい。これも、日本語教師が、つまり、インドじゃなくても海外の、日本語教師の人がツイッターで日本語を勉強するのにはとてもいい、理由になります。はい。あとですね、つながりやすさというのもありますね。これは、例えば Facebook ではですね、こちらがリクエストをして、で、相手がそのリクエストをアクセプトしてくれないと、お互いに友達になることができません。ですけど、Twitter では一方的にフォローすることができます。相手がアクセプトするかどうかは関係ないんですね。はい。それから、ツイッター上のイベントがたくさんあります。ですから、そのイベントに来た人に、来た人とその友達になったり、あるいは相談できるようになったり、フォローしてもらったり、そういうことが簡単にできるようになっています。最後に、訳語付きナローリーディングという勉強方法についてご紹介をしたいと思います。これは私が、なんていうんですかね、提案しているものではなくて、この山口咲さん、それから山下直子さんという人が論文に書いている方法なんですけど、これはとてもツイッターに、相性がいいです。ですね、というか、ツイッターを使うと、こういう勉強の方法が簡単にできます。これはですね、どういうものかというと、一つのトピックに関する短いテキストをいくつか読むわけですね。で、例えばさっきのですね、日本語教師の自己紹介ありましたよね。あれも日本語教師の自己紹介という意味で、みんな共通しています。ですから、これの一つですね、一つのトピックに関する短いテキストをいくつか読むというのも、先ほどの日本語教師の自己紹介を読むことでできます。で、目標言語に訳語をつける。これ翻訳はでもないと思うんですけど、これも後でちょっとご紹介しますね。あ、ちょっとじゃあこれをご紹介しましょう。これさっきの People の中で、日本語教師なわけですね。で、検索したところです。で、こうするとですね、例えばここに検定って書いてありますよね。ここにも検定、検定、ここに検定ってあります。つまり、この中に、3人の日本語教師の中に、検定っていう言葉が4回出てくるわけです。それから、例えばここにオンラインっていう言葉がありますね。
ここにもオンラインであります。それからここにもオンラインでありますよね。この中にオンラインという言葉も3つ、3回出ています。こういうふうに、こういうものがこのナローリーディングなんですね。これはね、多読、エクステンシブリーディングですね。多読とちょっと違うんです。で、多読は、たくさんの分野の、例えば一つの物語とかを読むと、こんなふうに自己紹介だけがたくさん並んでいるわけではありません。ですが、このナローリーディングっていうのは、一つのトピックだけを、で似ているものをたくさん繰り返して読むというものですね。で、そういう時にはこうして、何回も同じような言葉が出てくるので、新しい言葉を覚えるのにとてもいいというわけです。じゃあ、さっきですね、訳語がついてないじゃないかというふうに、つまり翻訳ですね。翻訳がついてないというふうに思う人もいると思うので、これをご紹介したいんですけど、この自己紹介のところには必ずここに、こういうものがありますね。つまり自己紹介文を翻訳することができるんです。ここをカチッとクリックしてみると、私の場合この日本語の下に英語が出てきます。まあ、これね、英語正確にはちょっと違います。少し違うところもあるんですけど、でもその言葉を勉強するのにはもうこれで十分だと思います。はい、これがツイッターで日本語を勉強する、まあ、海外の日本語教師の人がツイッターで日本語を勉強する理由になります。はい、ですので、こうやってですね、皆さんもこのツイッターでたくさん、日本語を覚えてくれることを、期待しています。はい、それでは私からは以上です。これで、そして冒険は続きます。